晴れ晴れとその深い影を持った横顔を花鉢のように静かにとどめ、ゆり椅子の中にうずくまる移り気をそそのかして、死の姿をおぼろにする。緑色の夕べのゆり椅子の悩ましさに、短い生の花粉の杯を飲み干すのか。ああ、私のほとりに這い寄る緑の椅子のささやきの小歌。憂鬱は流れる魚の悲しみにも似て、揺れながら揺れながら悲しみのさざ波を繰り返す。春は来たけれど私は寂しい。一つの影の上にまた重い影が重なり、私の幻のバラを遮る。笛のような細い声で歌を歌うバラよ。美しい悩みの種をまく緑の帯の白バラよ。薄曇りした春の小道に、バラよ、バラよ、幻の白バラよ。私は虚しくお前の影を求めては、心もなくさまよい歩くのです。かすかな白鳥の羽のように、真夜中に咲き続く白バラの花。私の合わせた手の中に咲き入れる幻の花。咲き続く日本の白バラよ。心を込めた祈りの中に咲き出るほのかなバラよ。ああ、悩みの中に咲き続く日本のバラよ、日本のバラよ。お前の長いまつげが私を差し招く。真っ白い炎の中にお前は美しい目を閉じて私を誘う。夕暮れの小道に浮かみ出る白バラよ。薄闇に浮かみ出る緑の帯の白バラよ。お前はにほやかな目を閉じて私の寂しい胸に花を開く。悩ましく降り積もる心の奥のバラの花よ。私は隠すけれども夜の更けるにつれてまざまざと浮かみ出る悲しい白バラの花よ。さまざまの思いを込めたお前の秘密の顔が水の中の月のように果てしのない流れの中に浮かんでくる。ひとひらまたひとひら膨らみかけるつぼみのバラの花。そのままに夕べの声をにほわせるバラの悲しみ。ただ幻の中へ流れてゆく私の白バラの花よ。お前の真っ白い頬に私は寂しいコオロギの鳴くのを聞きます。夕暮れの影の中を歩いてゆくしめやかな恋人よ。声のない言葉を私の胸に残していった白バラの花よ。薄青い幻の濡れている中に二人の唇が触れ合う尊さ。日ごとに新しく生まれ出るあの日のバラの花。冷たいけれど一筋の行方を尋ねる心は思い出の籠を下げて行きます。